はい。皆さん、こんにちは。ワンダリングルビッシュです。では、今回はパワープロ2018の栄冠ナイン続きをプレイしていきたいと思います。ちょっとですね、一つだけ、大変申し訳ないんですけども、1回分収録時にですね、録画ボタンを押してなかったのか、収録ができていなかったので、1回分だけちょっとね、飛ばしちゃってます。で、栄冠ナインに関して言うと、一個前のセーブに戻るとかっていうことができないので、本当に申し訳ないんですが、こっからね、また続きをプレイしていくことになります。まあ、ただ、特段、イベントらしいイベントは起きていませんので、まあ、夏の甲子園、大会の予選ですね。ここに向けて、しっかりと山崎武中心のチームを作り上げていくっていうね、ところから、またやっていきたいと思ってます。ここは正直、どこに行ってもいいなぁ。まあ、強いて言うなら、変化球の投げ込み、いやー、食事会はできれば取っておきたいので、ちょっと悩ましいんですが、ペッパーを入れて、1を使って、行きましょうか。まあ、とにかくまず夏の甲子園大会ですよね。そこに向けてしっかりと、コンディションを仕上げていきたいので、まずここはどうしようかな。一回バント練習を入れてから、試験まで飛びますか。山崎中心のチームというのは変わらないので、あとは試合で投手がね、どんだけ頑張ってくれるかと。いうところなんですが、まあ、ここはどうする？桃井にしとく？いや、篠崎だな。まあ、3年ですからね。このまま順調にいけば、プロ入りしてくれるはずと。で、金曜日のメソッド社員にはできれば泊まりたいので、スローイングで泊まっていきましょう。で、来週の土曜日、今週の土曜日ではなくて、来週の土曜日は、マネージャーがいるね。マネージャーのところで、5を使いたいので、練習の負荷5を使いたいので、そこにうまく合わせていきましょう。早速、ダンベルは使っちゃいます。今ね、メソッド社員からもらったダンベル交換券は使っちゃいましょう。おっと、もう持ってるか。大概1000円のやつはもう確かに持っちゃってるといえば持っちゃってるんですよね。変化球投げ込み、いや、腕立てを使って、いや、ちょっと危険だな。止まれない可能性が出てくるんで、変化球投げ込み、ペッパーで止まっていきましょう。で、握力強化を使う。か、ティーバッティング。いや、握力強化か。本当に握力強化でいいの？ちょっと悩ましいですね。守備連携でもいいよな。とりあえず絶対止まりたいので、ペッパーを使って、アイドルマスに止まります。で、公式戦が始まっちゃうってなると、どうする？ここは腕立て腹筋にして、で、食事会を使って公式戦に入るっていうのが一番良さそうですね。まあ、この夏の甲子園は絶対に出場したいので、食事会を使って景気づけをしていきましょう。みんな大体いい感じに揃っては来てますね。今村ももうパワーではなく総力に振ってく。大内は全体的に良くなってきてるので弾道アップにしましょう。八木だな、八木。八木はほっといてもパワー到達しそうなので守備力を上げていきましょう。横溝は総力。パワーがちょっとないですけどね。あとは、米谷は、どうする？パワーに振っていくか、肩か、守備か。まあ、肩だな。サードなんでちょっと肩もね、ちょっと欲しいですからね。
で、山崎はミートでいいよね。このままミートをガリガリと上げていってもらいましょう。ミートも A とかになってくると、怖いものなしの強打者に仕上がると思うんですが。疲れが全員分取れたところで、2回戦からか。まあ、これはこれで嬉しいんだけど、せっかく体力マックスにした分だけ、ちょっともったいないな。ここはじゃあ、もう守備連携、いや、握力強化、ダンベル、いや、ペッパーだな。で、公式戦にいきなり突入しちゃいましょう。ここ下に来週の月曜日にアイドル行くけど、ここは勝ちましょうね。まずは。勝利最優先でいきます。まあ、ここは、まあ、若松かな、3年の。で、オーダーだけど、こんなに。ちょっと待ってね。藤巻、いやー微妙だな。二塁にはヤギいるから、ちょっとコンバートとかもね、考えていかないとダメかもしれないな。その場所にあった選手がそれぞれ育ってるとは限らないので、優秀な選手をね、ちょっとうまく生かすために守備位置のコンバートとかも考えていきましょう。さあ、雨が降ってる第6試合なんで、もうナイターに近い感じだな、感覚的には。まあ、ここはまあ、まずは最初はね、普通に打ってってもらいましょう。いや、いきなり3点先制してくれてるんで、まあ、もうここはね、選手に任せましょう。いい当たりだけど、切れてくね。当たりは申し分なかったですね。まあ、さすがにチーム自体は仕上がってるんで、あとはもう完全に。ピッチャーがどれだけ踏ん張れるかっていうところにね、かかってくるんですが、まあ、ここも強心臓を使ってお任せでいいでしょう。こんだけリードがあれば自由にプレーしてもらおう。とかね、余裕こいてると大量失点あるからな。ここはヒットエンドランだ。これゲッツーだな。で、ヤギは威圧してホームランを狙ってもらおう。もう1点2点と取って勝利を確実なものにしたいな。今村もね、長打力はあるんで、よし、うまいね。ただ、二塁ランナーはちょっと帰ってこれないかな。ちょっと打ち上げた。これは落下点に入るね。ラッキーボーイが発動するまでもなくという感じだけど。ただ、17安打して6点か。もうちょっと、効率いい試合運びをしてもらいたいな。まあ、お任せにしてた監督の指示が悪いというのはあると思うんですが、ここは送りバントを決めていこう。
で、ヤギ。当たりは良すぎたな。ショートの正面というのがちょっともったいなかったですね。お、で、山崎か。デッドボール。もう一点取って試合を決めたいけど、ダメか。これも打ち上げですね。チームは完全に仕上がってきてるな。でも、控えらしい控えがいないんでね。うまいね、今の連携プレー敵ながら。さあ、8回表の守備ですね。今回初めての守備かな。まあ、ここは緩急重視でいきましょう。直球は150キロまでは出ないけど、180後半は出ますからね、大峰で。これでも20安打して7点っていうのはちょっと微妙だよな。ここは山崎に送りバントをしよう。意表をついた。山崎の送りバントはダメか。意表をついたつもりだったんですけどね。山崎は足がちょっと遅すぎるな。内容はね、ちょっと悪くなかったんじゃないかなと思うんですけどね。作戦自体は。もうこのまま大峰で完封させましょう。いや、ちょっとでも疲労なくしてあげる。完封したっていう実績はね、重要かなと思うんだけど、ここは。しっかりと休ませるっていうこと。おーい、やってくれたか。一塁は山崎だよな。まあ確かにね、気持ちは分かりますけどね。ちょっとね、多分宅急便が来ちゃってるんだと思うんですけど、まあ、ただ宅配ボックスがあるので、宅配ボックスに入れといてほしいなっていうね。全然試合と関係ない話をしちゃってますが、ここは投手をまた変えていこう。まあ、こんだけ点差があればね、心配はないと思うので。最後はシンカーで空振り三振。まずは、まあ、初戦はスキップできたので2回戦目、これを無事突破しましたというところなので、お、ヤギが超ノリノリになったね。そしたらまずティーバッティングをして、しっかりメソッド社員のところに泊まりましょう。まだね、ちょっと時間ありますね。もう1試合やっていけるかな。ここいらでちょっとね、一旦また食事会的なものが欲しいんですけどね。スケジュール見直しを投入しましょうか。ここは超ノリノリのヤギくんを選択していきます。ある程度勢いも大事ですからね。さっきの試合でだいぶ
得点効率は悪かったですけど、打線自体はかなり活気づいている感じはあるんでね。このまま行きましょう。八木は3番です。まあ、ここは引っ張っていこうかな。当たりは良かったけど、あとは山崎が先制点を取ってくれたらなというところでしたが、残念か。ここは流し打ちでいこう。外めのボールを、ただ落ちるね。結果的には引っ張りになりましたけど。で、4番の山崎。よし。今のは前進守備でしたね、セカンドが。そのおかげで抜けてったかな。さあ、今村ちょっと当たりが出てないんですが、強振で引っ張ろう。ちょっと浅いかな、浅すぎるね。犠牲フライは難しいかなっていうあたりでしたね。転がしで行こう、ラッキーボーイで。デッドボール？大峰か。大峰の、お、抜けろ！よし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 。大峰はね、ピッチャーなんで、あまり無理しないで、体力温存してもらえれば、それで御の字っていう感じですが、うまくヒット打ってくれたんで、これで2点先制ですね。ここもちょっと犠牲フライの指示を出しておいた方が良かったのかな。なんかね、余裕な雰囲気を出してますけど、2点は結構あっという間にひっくり返されるからな。できれば5点ぐらいのリードを持って中盤を迎えたい。これはセカンド正面ですね。で、ヤギか。ここはもう一発狙ってこう、1点返されてますからね。ただし、センター前ヒット。で、山崎は、強振の積極打法の引っ張り。フォアボールか。まあ、山崎と勝負は確かにちょっと怖いですよね。犠牲フライ。ちょっと浅いかな。帰ってこれる？若松の足なら帰ってこれる。ちょっとね、当たり自体は浅かったんですが。どうする？ここは流し打ちでいこう。この後はピッチャーの大峰なんで。大峰は流し打ちだな。さっきもね、うまく流してくれたんで。ただここはセカンド正面か。3点リード。で、ピンチはノーアウトランナーが三塁一塁か。全然嬉しくないな。ここはゲッツーか。よし。うわー、あっと惜しいな。今のね、ボールが逸れてなければ、一気にアウトカウントを2つ取れたんですけどね。さあ、ここは0点でしのぎたいな。ここまで来ると。最後は全力ストレート、152キロ。あそこまで当たりが出てるといいですね。おーし。今のは強襲ヒットだな。ちょっとゲッツーでもおかしくないかなっていうね。当たりが強烈だった分、抜けなかったら危なかったんですけど。まあ、若松が空振り三振でも、こっから、うちの打線は強力ですからね。ゲッツーだけ怖いんで、むしろボールを上げてほしい。どう？これは入るか？入るね、スリーラン。で、大峰。ここは流し打ちでいこう、大峰は。流し打ちの大峰。藤巻は、ちょっとね、唯一打線ではウィークポイントにはなってしまってるんで。
ワンアウトランナー二塁一塁。ゲッツーが欲しいけど、ここは、おっと藤巻、外野でのトンネルは痛いよな。ただ懲罰交代させるほど部員に余裕がないので、ここはもうミスをねしっかり反省して取り返してもらえれば OK ということで、そのままプレーしてもらおう。もちろん打線中心のね、打撃力重視のチームにしてるんで、守備が乱れるのはしょうがないんですけど、ちょっと目に余るよな。さっきの山崎のプレーといい、今の藤巻のトンネルといい、ピリッとしてほしいですよね。ピリッと。これはボテボテの当たりだな。どう？ちょっと切れてきますね。さあ最終回です。もう 1,2 点取っときたよな。かつトンネルした藤巻だし、打率も0割6分3厘ってちょっときついな。ここもゲッツーか。ちょっと藤巻元気ないよな。まあ、ちょっとエラーしちゃったっていうのでちょっと悲しいっていう思いをしてるのかもしれないですけど、まあ試合自体はね決まりましたかね。さあ山崎は強振で引っ張ろう。山崎デッドボール多いな。これは打ち上げですね。さあ最終回の守り裏です。ここはどうする。菅野を登板させよう。前回菅野投げてないですからね。菅沼だ、菅沼。ここは精密機械を使って、まずは先頭打者は確実に打ち取りたい。ボテボテの当たり、きっちりさばいてくれれば大丈夫。よし。ストレートも151キロ出てるね。これは3人であっさり終わりましたね。はい、というところで3回戦まで勝ち進んできました。いかがでしたでしょうか。時間がねちょっと30分になりますので、そしたらこの後一旦ここで終わりにして、また次回この続きをプレイしていきたいと思いますので、ぜひぜひ皆さんの応援よろしくお願いいたします。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。